洋楽せーのチャオチャオガールのあやかです。チャオガールのみゆです。みゆあやです。イエーイ。みゆちゃん、タピオカは好きですか？大好きです。素晴らしいお答えでございます。なんかさ、みんなタピオカってさ、高そうとかさ、どこに売ってるかわかんないとかイメージ持ってるよね。だけど、なんとポイフルでタピオカみたいな食べ物が作れちゃうんです。でもね、やってるじゃん最近みんなグミでタピオカ作りとか、まねっこばっかじゃつまらないということでね、いろんな材料を用意しちゃいました。こちらがぶどうジュース、こちらがオレンジジュース、コーヒーと牛乳、ガムシロップです。炭酸水と、チコシロップと、ブルーハワイ、かき氷とかにかかってるやつだよね、これ。今日はこの材料たちを使ってインスタ映えするポイフルタピオカドリンクを作っていきたいと思います。じゃあまず材料を選びましょう。みえちゃん、はい、どれがいいですか？目の前にこれ置いてあるからこれにしようかな。まずこれでしょ。炭酸水ね。よし、コーヒーと牛乳でもね、タピオカドリンク作れますのでね、みんなもぜひやってみてね。ガムシロップ落ちちゃった。はい、じゃあやっていこう。おー、はい、まずはね、こちらのポイフルをよりタピオカに近づける作業をしていきます。この容器の中にポイフルを入れます。これがステップ1です。はい、こんな感じになります。カラフル、ね、カラフルだね。まあ、ここまではまだ全然普通のね、ポイフルだよね。はい、そして何やってんの。はい、そしてステップ2、この中にね、ぬるま湯を入れてこちらのマドラーで混ぜていきます。あ、お湯はちゃんと大人の人と一緒に使いましょう。はい、はい、この時ね、しっかりとポイフルが浸かるまでお湯を入れましょう。トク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 、ここら辺かな。はい、混ぜます。ポイフルのね、砂糖みたいな膜をね、取っていきます。お、ちょっと取れてきたよ。おー、色が茶色いね。おおちょっときれいきれい、取れてきましたよ、膜が。周りのね、きれいなね、皮を取れてきたら、これ以上ね、混ぜすぎるとドロドロになっちゃうので、ざるに一回移しましょう。これがステップ3です。3、どこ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 、おー、おーびっくりした。周りの膜取るとこんなキラキラするんだね。このまま食べてみたい。食べよっか。うん、じゃあいただきます。うん、なんかもっちもち。そう、もちもちだね。はい、そしてステップ4、こちらのね、カップにこちらのね、タピオカっぽいポイフルをね、入れていきます。ステップ5、ちょっとね、半分くらいのところまで氷を入れましょう。はい、じゃあ氷入れていきます。どうす、氷入れました。おしゃれだね、おしゃれ。ステップ6、この中に飲み物などを入れていきましょう。しょう、お、もうなんかこれだけで映えてるよ。すごいね。ジュースだけを使う場合はこちらのね、ガムシロップを入れるとなんか綺麗に出来上がります。そしたら軽く混ぜます。すごくないこれ、すごいすごいすごい、おおお、あれ、よくねよくねよくね、お、ちょちょ、おい、これ、あ、このぐらい、あ、いいいいよいいよ、そのままやっちゃう。綺麗だよ、綺麗だよ。ほんとだ。おおお、もうちょい頑張れ、もうちょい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 、もっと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 いける、もっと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 いける、はい、オッケー、完成しました。イエーイ。いや、すごいすごいね、感動的じゃない、結構。いや、もう幻想的、これ映えるね。映えるわ。映える。飲むとき混ぜましょう、これを。もったいない。もったいないけど。写真撮りたい。まず写真撮っといて、後からちゃんと飲みましょう。はい、じゃあ混ぜまーす。写真撮りたい。よし、じゃあ飲みます。いただきます。入った。おいー、タピオカだ。タピオカ入った？うんうん。入ってないか。ジュースは美味しい？うん。美味しいか。お、いける、いける、いった、入った。うんうん、おお。お、2個入った。美味しかった。本当？このジュースも美味しいよね。ね。ね。今度茶学でもっとなんか誰もが体験したことのない人類最強のタピオカドリンクでも作ろうよ。ね。楽しそう。楽しそうだよね。これね、私たちがジュースとかシロップでやったんですけれども、最初に登場したコーヒーと牛乳でもカフェオレ風に仕上がったり、他のね、飲み物とかでもできるので、皆さんもぜひやってみてください。はい、ということで、高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。せーの、バイチャオ。チャオチャンネルをもっと楽しく見るためのアドバイスです。まずチャンネル登録をします。そうするとベルのマークが出てきます。
そのベルのマークを1回タップします。そうすると超チャンネルに動画が上がったタイミングで通知が受け取れます。みんなも通知を受け取って超チャンネルの動画をチェックしちゃおう。それではバイチャオ。